はい、映画ロストウィークエンドを、見ましてですね、その感想をお話し、できればなというふうに思っております。この映画は、ジョン・レノンの元恋人のメーパン、という女性が、書いたですね、ロストウィークエンドっていう、著書を元にした、ドキュメンタリー映画になっています。で、メーパンっていう存在は、ある程度のビートルズマニアにとって、結構知られている、人物だと思うんですけども、長らく、謎めいた存在だったと思うんですね。で、その謎がついに紐解かれる、時が来たのかと。そんな期待を込めて、僕は劇場へ向かったという感じです。で、僕は小野陽子は、すごく素晴らしい存在だと思っていてですね、彼女抜きに、ジョンのソロの、音楽っていうのは語れないと思いますし、イマジンっていう作品の、ほとんど、歌詞に関してはほとんどは、小野陽子の作品と言えるぐらいですね、彼女は、ジョンの音楽に、すごく貢献していると思っております。で、ジョンは、全てを投げ打ってまで、ビートルズを投げ打ってまで、人生を陽子に捧げたというふうに思っているので、僕も陽子に対してはすごく、リスペクトを、払っているという感じなんですね。そんな陽子にとってですね、メーパンっていうのは、複雑ではあるんですけども、恋敵だと思うので、正直僕自身も、彼女に対してあんまりいい印象は、なかったなと思います。だけど、この作品を、見た後はですね、その印象っていうのはちょっと変わりましたね。ジョンが、メイパンと、別れなくてですね、ずっと一緒にいた方が良かったのではないかなと思うぐらい、メイパンってすごく魅力的な、人物に映りました。若くてですね、聡明で、美しくてですね、そして底抜けに明るいと。僕はそんな彼女に対してすごく、いいなというふうに感じましたね。で、まずちょっとメーパーについて語れればなと思ってます。ですね、彼女は中国移民の娘として、ニューヨークのマンハッタンのスパニッシュハーレムで、1950年に、生まれました。で、その後ロックンロールに、夢中になってですね、ちょうど訪米した、ビートルズにも、夢中になっていくわけですね。で、1970年に、大学を、ドロップアウトしてですね、ひょんなことから、アラン・クレインがマネジメントするアブコレコードの受付係となると。それが彼女が音楽業界に入る、最初のきっかけになるわけです。で、このアブコレコードはですね、ジョンとですね、ジョージ・ハリスン、あとはリンゴスターが、代表であったレコード会社と。そんな感じで、ジョンとの接点もここで生まれるわけですね。で、その後、1970年の12月にですね、メーパンは、ジョンとヨーコのですね、映画プロジェクトの、Up Your Legs Forever and Fly を、手伝うように依頼されてですね、その後ですね、働きぶりを評価されて、ニューヨークとイギリスでですね、ジョンとヨーコの秘書兼、雑用係になったという感じです。で、1971年に、ジョンが、ロンドンから、ニューヨークに転居するにあたってですね、メーパンは、正式に、彼らの、専属の秘書に、就任したと。そんな、わけでございますと。で、その後、1973年の、半ばぐらいにですね、ちょうどマインドゲームっていうアルバムを、レコーディングしたぐらいですかね。ジョンとヨーコの仲が悪くなってですね、二人は別居状態になると。ただ、ヨーコは、ジョンとは別れたくないということで、他の、ジョンが他の女性と浮気して、自分のコントロールできなくなるよりは、自分の近しい存在と、付き合わせてですね、コントロール下に置くというような発想を抱いたようでですね、この秘書のメイパン
を、ジョンの、恋人にしてですね、それでこう自分のコントロール下に置こうというふうに、画策したという感じで、それをこう、メーパーに伝えるわけですね。で、メーパーは最初拒絶してたんですけども、ジョンにやっぱりこう誘われると。ジョンはやっぱりもともとメーパーに対してちょっと、いいなと、綺麗だなというふうに思ってたようで、そんな感じで、こう、ジョンと、メーパンっていうのは、恋に落ちるという感じです。でそうやって、戸惑いながらも恋人関係を、始めていくんですけども、ほどなくして、お互いはこう、本気で愛し始めてですね、このロストウィークエンド、失われた週末っていうのは、スタートするわけです。で、この、時期というのはですね、1973年9月からですね、1975年の2月までの約18ヶ月間、1年と半年ですね。結構長い感じなんですけども、この時期を、この作品ではですね、メーパンが、語っていくと。そんな、ストーリーになってますね。で、この頃のジョンっていうのはですね、アルバムの、ロックンロールだとか、ウォールド&ブリッジズだとか、そういった作品を、レコーディングしている時期で、エルトン・ジョンが、共作したですね、真夜中を突っ走ると。そこで、ビルボードチャートの1位、にも、輝いていると。そんな、結構人気絶頂期でもあったかなと思います。で、その後ですね、ジョンはメーパンからこう離れて、オノヨコの元に戻ってですね、ショーン・レノンが生まれたことで、一切のレコーディングだとか、ライブ活動をやめてしまうハズバンド期に、入るんですね。なので、メーパンと過ごしたこの1年と6ヶ月っていうのは、ジョンの第1期ソロ時代の最後の輝きと、言える時代だったのかなというふうに思っております。では、作品の概要は、これぐらいにしてですね、メーパンのこととか、この作品を見てですね、どんなことを思ったかということを、次の動画で、説明できればなというふうに思っておりますので、よろしくお願いいたします。以上、ありがとうございました。